茶竹です。今日はね、ちょっとソニーストアに来てます。ここにね、ソニーストアが入ってるんですけど、ちょっとね、初めての G マスターレンズ買おうと思って来てるんですが、もうね、閉まりそうなんで、ちょっと急いで行こうと思います。あとね、10分ぐらいで閉まっちゃうから、間に合うかな。大阪のソニーストアね、ここにあります。サービスプラザ、この中のね、3階か4階ぐらいかな、だったと思うな。ちょっと急いで行きたいと思います。あったあった。今試しでつけさせてもらってます。おお、すげえボケ。ちょっとね、シャッタースピード640分の1にしてるから変な動きかもしんないけど、いいね。これが、あ、これが絞りか。はい、どうも、お待たせいたしました。じゃあこれでちょっと恵比寿町行ってきます。なんか駅がなくなるらしいから。そうなんですよ、動画撮ってきます。よし、買ってきました。初めてのね、Gマスターで16万8000円くらいかな。株主優待持ってたんで 15% オフで買えたんですけど、ね、これからね、ちょっと恵比寿町っていうところに行って、なんか駅がなくなるみたいなんですけど、そこでね、ちょっと試し撮りしたいなと思います。じゃあね、ちょっともう急いで移動して、で、向こう着いてからレンズ変えます。はい、ちょっとね、先に通天閣行こうと思って通天閣向かってます。ほら、あそこに、うわぁ、隠れたビルに通天閣の電気が、9時に消えるみたいなんで、ちょっと先に、通天閣の写真とか撮って、で、それから恵比寿町に行きたいなと思います。で、なんで今日恵比寿町に行くかっていうと、今月末で恵比寿町駅かな、恵比寿町駅っていうのがあるのかな、そこが、なくなる、閉鎖になるみたいで、今日1月28日なんで、あと3日しかないんで、ちょっとね、最後に動画撮ってみようかなと思って行ってみます。結構ね、早歩きで歩いてるからしんどい。で、今これ 24mm に変えたんですけど、どうかな、写り F1.4 だからめっちゃ明るいと思うんですよね、夜なのに。で、手ブレ補正がね、ついてないんで、こう歩いてる振動がダイレクトに映像に伝わってるかもしれないです。さっきね、ソニーストアの前で撮ってたのは1635の F4 投資のレンズなんで、あれね、手ブレ補正ついてるんですよね。多分ね、見え方とかちょっとその手ブレ補正の具合とかちょっと違うかなと思うんですが、どんな感じだろう。よいしょ、あ、早く来た。あ、通天閣ほら見える、見えるか。ちょっと急いで向かいたいと思います。通天閣発見しました。ほら、これさ、全部こう電線あって、この上ね、どっから写真撮ったら綺麗か未だに分かってないんだよな。ちょっと何枚か写真撮って帰ろうと思います。なんかあっち側が恵比寿町駅な気がする。違うかな、ちょっと行ってみよう。あ、ほら、あ、そうだそうだ、恵比寿町駅だ。ほら、阪急電車乗り場。ちょっとせっかくだから乗っていこうかなと思います。どこまで行くんだろう、これ。なんかね、ワンマン電車っていうのかな、ワンマン電車で1両しか車両がなくて、いや、行こう。よいしょ、ICカードをタッチしてください。
どこ行くのかなと思ったらめっちゃ近くの新今宮駅でした。歩いても5分ぐらいのところに泊まって、でここにちょうど僕の乗る線があるんで、ここから乗って帰ろうかなと思います。で今日は、ソニーストアで初めての G マスターレンズ 24mm の F1.4 の G マスターレンズを買って、で今月末でなくなっちゃう恵比寿町駅に行ってきました。で恵比寿町駅は結構ね、まあ廃れてたっていうか、駅で寝てる人とかも結構いて 4,5 人ぐらいいて、最初分かんなくてめっちゃびっくりしたんですけど、まあレトロなね雰囲気の駅でした。この G マスターのレンズのレビューまた、別にちゃんとねきちんと時間作ってやろうかなと思うので、また引き続きね大元 TV 見ていただければと思います。じゃあこの動画いいなと思ったらグッドボタン、チャンネル登録ぜひよろしくお願いします。あとねこんな動画撮ってほしいなっていうようなご要望があったらコメント、あと感想とかもねコメントいただけると嬉しいです。じゃあまた次の動画で会いましょう。ではまた。電車乗って帰ります。私は情熱的に生きる強い男です。